言うじゃ、ちょっと初めの一歩してるでパパ。聞いて。初めの一歩じゃなくて脱獄ごっこがいいんやけど。脱獄もしようか。そうしよう。ちょっと待ってよ。ただね、パパこいつを倒したいねや。今やってるやつだ。ああ。お。来た？パパは知らない。あ、全部押し入れの中入れた。はあ。いや、パパ書類は捨ててへんで言っとくけど。ほんまやっちゅうに。何の中身やねん。このパンダさんの中に入っとった書類。いや、知らんパパ。知らんで、捨ててへんでパパ言っとくけど。どこ置いたん？いや、パパ置いてへんってだから。入れたままママあそこかけとったもん。パパ知らん。書類はもう全部捨ててへん。そこに置いたもん、パパは。そこの全然捨ててへん。触ってへんって。書類もあるんですけど。知らんよ。ほかしてへんちゅうに。知らんちゅうに。だから知らんって。いや、知らん。ほんま触ってへんもん。いや、知らんってだから。出してへんちゅうに。ないのが事実やから。大丈夫、平川先生のお手紙だった。ゆうちゃん。
山先生の手紙書こう。もう10時やわ。さっき書いとこういう。書いとかんと。あれ、忘れてるからよし絶対。なぬ。よし。よし。ゆうちゃんやめなさいよ。ほら、これなのね。あ、ゆう倒せるかもしれん。あかん、なんや、やられたわ、やっぱり。これやる？はあ。もうちょっとやったのにな。結構必要やないし。やめとこ俺に貸していいかい？う。レベル上げなあかんな。貸してじゃあ一回。はい。これ一回ちょっと待って。これあるやろ。この3のやついこう。これ苦戦してたやつやな。これ、仲間が女無理って言ってそうや。青いやつやったはず。こいつやこいつ。おお。はあ。ばあ。ボディー。ボディおら。ー。うれ。結構簡単にもう倒せそうやな。フ強くなックでいっちゃいな。フックはだから、うわー早いな、倒せそうになるのが。レベル上げなあかこいつでレベル上げさ、ん。もうすぐや。最後はかっこよく。これでもいいか。クリンチは違うよ。クリンチは抱き合うだけや。知ってる。いいやん、別に。いいよ、してみ。クリンチ。余裕よし。回復した。むちゃる。早くやっとこいや。一人死ぬだけや。何で死んだあいつ。まあいいや。20枚。かわいい。いや、かわいいゲな。ットしたで。ゆうはめちゃくちゃかわいいな。レベルは上がらんかった。もういそうなんよ。ゆう、パパとねんねしよう。これやるな。今日パパとねんねする。いや。なんで嫌な。お餅みたいやな。次やこいつと戦う。これ誰やったっ小田祐介や。け？俺ゆうすこいつマジスタミナないからね。ボディにしな、ボディに。け。これやな。ううわーやな。ゆうすけも。ボディアタックル。やめて。ん。ごめん。フック。やめて。ごめん。かわいいね。お前がかわいいって知らないね、パパは。ストレート。です。もっと言って大きい声しゃべらない。待って声聞こえへんね。動画撮ってたん？撮っとうでこれ。ちゃんとしてよ。そうなんや。うん。ごめんね。ちょっと一回抱きつこう。こいつは回復せんのか。パパも言うに抱きつこやめて。変態。アッパーじゃん。おら。
小田祐介見て、ボロボロ。パパ。ほんまや。マジボロボロやな。ボディでこいつは弱いで。ボディで行くぞ。こいつボディは弱いアタックル。おら。くそ、ボディが効かんだと。最後はかっこよく決めちゃえ。むちゃ。何まだ生きるか、小田。最後は、これで。うわーよし。あった。はい、20枚。やったね。レベル上がったかな。やったね。レベル上がった？上がらんかった。ああ。じゃあちょっと一回やめましょう。まさか、レベルが上がらんとはの。じゃあご挨拶して。では、さようならだったはじめの一歩ファンの人たち応援よろしくお願いします。はははは。チャンネル登録もお願いします。チャンネル登録、高評価、チャンネル登録、高評価お願いします。絶対ですよ、絶対ですよ。そうじゃないとこのガチムチ太郎が殺しに行きますよ。そんなん言ったらあかん、ゆうちゃん。そんなこと言ったらあかん。ごめんなちゃん言うとって。雄大。あれバイバイ。雄大さんも。どうした？よし、はい、切った。